船乗りになろうと思ったきっかけを挙げてけ。1つ目、家族の影響。船乗りとして働く父親の背中に憧れた。流れで水産学校に進学し、そのまま船乗りへ。学生時代は選択肢が少なくなりがちなので、知り合いや先生に聞いて情報を集めるのがおすすめだ。2つ目、仕事現場を実際に見て、地元で護衛艦の乗船体験に参加して船という職場に興味を持った。知り合いに機関士がいて修理作業を見せてもらったのがきっかけ。3つ目、シンプルに船が好き。ガット船の武骨なフォルムがたまんなく好き。海が見える学校で授業中によく船を見ていた。そこから船に惹かれ、船乗りになる以外の選択肢はなかった。未経験から船乗りになる方法は関連動画から。